2連勝で迎えた日本の第3戦。10月5日、日本対サモア戦が行われ、調布駅前広場のパブリックビューイング会場には、たくさんのラグビーファンが集まりました。勢いが止まらない日本代表の活躍に、どこの会場も大盛況。日本対サモア戦は38対19のダブルスコアで日本が快勝。準々決勝へ大きく前進しました。そして迎えた10月13日、日本代表の第4戦。予選リーグ最後の日本対スコットランド戦が行われ、台風の影響で唯一のパブリックビューイング会場となったグリーンホールは、1000人を超えるサポーターで埋め尽くされました。日本代表の気迫あふれる大活躍に、会場内は歓声の嵐。ついに日本代表は28対21でスコットランドに勝利。4戦全勝で悲願のベスト8入りを果たしました。調布を拠点に活動するプロレス団体シークレットベースに調布出身の新人がデビューしました。北陵で生まれ育った加世田信弘くん、24歳です。調布を盛り上げてしっかり戦っていきたいです。デビュー戦は9月8日の日曜日にグリーンホール小ホールで行われ、およそ150人の観客から頑張れの大声援。試合は7分33秒、逆エビ固めで負けましたが、試合後にはリング上からプロレスで調布を盛り上げていきたいと力強く挨拶をしていました。調布を盛り上げられるようしっかり戦っていきたいです。以上です。10月8日からおよそ1ヶ月にわたって、都立神代植物公園で恒例の秋のバラフェスタが開催されました。庭園にはおよそ300品種、5000株のバラがその美しさを競い、訪れる人の目を楽しませています。こちらは愛らしい作品が並ぶミニバラ盆栽店。ミニバラ盆栽愛好家の今井雅代さん。で、私たちがミニバラ盆栽立ち上げたのが15、6年前ですね。バラは剪定によって花が咲いてくる。これはね、私たちミニバラ同士を掛け合わせたというか、自然に掛け合ったのものやなんかの未生の種をまいて発芽させて新しい品種作ったり、のバラの代木に咲かせたいところに目をつきまして、こういう形、まるで本当になんか即席でできる盆栽なんです。バラの甘い香りに包まれた園内では、たくさんの人が思い思いに爽やかな秋の一日を楽しんでいました。小さな個展会場リトルギャラリー、今回は杉山亜美沙さんの作品展羊毛フェルトうちの子展です。ワンちゃん、猫ちゃん、ペットも大切な家族うちの子です。杉山亜美沙さんはペットの写真をもとに羊毛フェルトで本物そっくりのワンちゃん、猫ちゃんたちを再現しています。ぬくもりを感じられる可愛らしい表情のうちの子たちをご覧ください。展示期間は11月29日金曜日までです。